皆さんこんにちは。今回はこれまでに制作してきた自作の CPU クーラーと市販の空冷 CPU クーラー、そしてカスタム水冷 CPU クーラーを CPU 消費電力 200W レベルの高負荷環境で比較する。そんな予定で始めた動作確認の失敗というか、中止した話を紹介します。はじめにですが今回の内容をかいつまんでお話しすると、冒頭で話した CPU クーラーの性能比較をするつもりで始めたものの、負荷、発熱する側の PC の動作が最初は良かったものの途中からだんだんと渋くなっていき、安定して高負荷、高発熱な状況を作って比較することができなかったので、予定からしたら途中だけど継続困難だし、新しく分かったこともあるから中止した、という感じです。新しく分かったことというのは、本格水冷とも呼ばれるカスタム水冷と一部の自作品 CPU クーラーの冷却性能の優劣なんですが、これも最初に紹介しちゃいますか。CPU 消費電力 200W ほどの動作において自作品 CPU クーラーの一つ、低圧水冷と、名前の通りカスタムされたカスタム水冷を比較した結果、カスタム水冷の方が低圧水冷より7度 C 低い、つまりカスタム水冷の方が優秀ということが分かりました。今回は動作確認自体難航した上に結果も残念という悲しい事実が分かったわけですが、今後の予定には大きく影響していません。むしろやりたいことのイメージが深まった、そんな今回です。ここからの紹介はなぜ今回の動作確認をやろうと思ったのか、その動作確認をどんな感じでやるつもりで、実際にどうやって、結果はどうだったのか、それらを話していこうと思うのでよろしくお願いします。ではまず今回の動作確認の経緯からお話しします。以前、というには少し前になりますがパート26から始めた CPU クーラーの実作以降、サーモサイフォン型のものを作ったり、水冷にヒートパイプみたいな要素を組み入れた低圧水冷を作ったり、フンルーと名付けた不思議なもの、計3種類の CPU クーラーを実作しました。で、その制作の度に動作確認として PC を実際に起動させベンチマークを行い、CPU クーラーとしての性能評価をやってきました。比較対象として市販品の空冷 CPU クーラー無限5でも動作確認を行い、その時点の結果では自作品は無限5と同等の冷却性能だと判断しています。一見良い結果に思えるのですが実はトリックみたいなところがあって、その動作確認で使用していた PC の CPU はインテルの Core i7-6700K で、確認していた動作における CPU 消費電力は約75から 110W の範囲でした。動作確認で使用していたこの 6700K で簡単かつ安定してオーバークロックできた範囲でやってきましたが、もしかしたらこの消費電力、発熱量の範囲では違いが現れにくくわからないだけで、より高発熱な動作でどのような結果になるかはわかりませんでした。じゃあより高発熱な動作でも試そうということで、最初は使っていた 6700K でどうにかしようと、マザーボードを変えてこれまで以上にオーバークロック、高負荷動作をできるようにして発熱を得ようとしましたが、あまりうまくいかず、それならということで今回動画編集で使っているメインの PC を使いました。メイン PC の CPU はこちらもインテルの Core i7 ですが 6700K より3世代後継の 9700K です。最近の 200W、下手すると 300W 近く電力を消費するような CPU ではありませんが、低角動作の 9700K でもベンチマークでは 110W ほど電力を消費します。この時点でこれまでの 6700K における発熱量の上限付近で、さらに 9700K だと UEFI にあったプリセットのオーバークロック設定を使うだけでも 120W ほど。これなら手動でオーバークロック設定すればもっと高い発熱量も狙えるかも。といった感じで今回はこれまでよりも高負荷高発熱な動作ができるであろう 9700K を使い、より広い熱量範囲における自作 CPU クーラーの動作確認。ついでに市販品も確認して、自作と市販で性能対決をしようと作業を始めました。次に今回比較する予定だった CPU クーラーの種類と動作確認する順番。それぞれの特徴について紹介します。まず最初に動作確認したのは、格安パーツもありながら所々カスタムされた、そんなカスタム水冷です。カスタム水冷というより本格水冷と言った方が通りがいいでしょうか。まあ私はこの水冷に対して本格というより寄せ集めなイメージがあるのでカスタム水冷と呼びます。その寄せ集めといったように、このカスタム水冷は単一メーカーの部品で揃えていません。水枕は Amazon で安売りされているものです。ザ・
は、格安水冷とも中華水冷とも言えるような代物です。ですが他のパーツが特殊で、ラジエータは厚さ 30mm ほどの 240mm サイズのものを2つ。並列と言うんでしょうか。ラジエータの入り口前で冷媒循環を分岐させ、2つのラジエータを別々に通過して、ラジエータ通過後に合流するという配管にしています。このラジエータ自体は中国製の格安品なんですが格安なので複数所有していて、そのうち2つを使って、並列配管にすることで外気への放熱表面積と、冷媒循環における流路断面積それぞれの増加を狙いました。リザーブタンクとポンプは一体品で、フリーズモッドという中国メーカーのものです。カスタム水冷というより中華水冷じゃん、といえばその通りなんですが、このポンプは PC 水冷パーツを販売している有名メーカーのポンプと、スペック上はほぼ同じ製品です。その上でスペックの割に格安、まあ安いなりの理由はあったものですが、流量は実際に格安品よりは全然あるし、作りもしっかりとしたポンプです。こんなパーツ構成で、水枕の性能はぶっちゃけ不安なんですが他は心配していなかったので、実作品よりは安定して動いて、また冷却性能も良いだろうと考え最初の動作確認に選びました。実際は最初の動作確認の前にどんな PC の動作設定で実施、比較をやるかという、条件決めをやっています。そもそもメイン PC でオーバークロックをほとんどやっていなかったので、どんな PC 設定にしたらどのくらいの負荷、消費電力になるのか詳しく知りませんでした。なのでまずある程度信頼できるカスタム水冷で、動作確認、比較の土台となる条件決めをしました。その条件については後ほどの動作確認の紹介の際にお話しします。カスタム水冷の次に動作確認したのは低圧水冷です。低圧水冷はカスタム水冷と同じような水冷パーツを使いながらも、配管内を水の沸点30度 C 未満になるまで真空引き、低圧にして、カスタム水冷と同じ冷媒循環による熱交換と、ヒートパイプのような相変化による熱交換が両立してくれたらいいなぁと考え制作した自作の CPU クーラーです。相変化とは蒸発凝縮などの状態変化のことなんですが、相変化が水冷における冷媒の温度変化を使った熱伝達よりも効率がいいという特徴をもとに作りました。で、相変化しやすくするために低圧にし、低圧にした水冷ということで低圧水冷と呼んでいます。動作確認の順番でカスタム水冷の次に低圧水冷としたのは共に同じ水枕を使用するためです。水枕を変えないのなら1回分 CPU グリスの塗り替え作業がなくせると考えました。理由はこれだけです。カスタム水冷で条件決めできればあとは淡々とこなすだけですからね。順調にいけば、の話でしたが、以降の動作確認の順番では特段の理由はありません。ちなみに低圧水冷も含め実作品に使用する冷媒は精製水と洗剤水、2パターンを試しました。以前の動作確認でそれぞれ特徴があったので両方とも確認します。あとお話ししないといけないこととして、低圧水冷の構造なんですが以前紹介した時から一部変更しました。実作品用に準備したラジエータの追加や、パーツの配管位置、順番を変更しました。以前はカスタム水冷と同じような、ポンプ、水枕、水冷用ラジエータという順番の構成でしたが、今回は前回の粉流と同じ、ポンプ、水冷用ラジエータ、水枕、実作品用ラジエータです。粉流と共通化して単に配管変更の手間を減らすのが目的でした。この変更で性能が悪化したら元も子もないですが、動作的な変化を狙ったものではありません。でしたが実際の動作では変化が見られましたので、それについては後ほど紹介します。低圧水冷の後は粉流です。粉流と特に説明もなく故障していましたが、衝突粉流という冷却方法を使った低圧水冷ということで、通称粉流としています。低圧水冷よりもっと相変化熱伝達を利用しようと、専用の配管やパーツを使った自作品です。私のイメージでは低圧水冷よりも相変化を利用できるかもしれない粉流の方が高性能。そんな予想を持って動作確認に挑みました。そういえば粉流は前回動画にて制作から動作確認まで紹介しましたが、その際使用した冷媒は精製水だけで、今回は洗剤水も試す予定でした。粉流において洗剤水がいい働きをするイメージがありませんが、ものは試しという感じです。なおこの後紹介する動作確認の実績としては、この粉流の途中で終了しています。なのでこれ以降 CPU クーラーの紹介については、こんな計画でした、というスタンスで話していきます。粉流の後が実作 CPU クーラーの初期型ともいえる、サーモサイフォン型の実作品です。
一般的な空冷 CPU クーラーについているヒートパイプと厳密には同じじゃありませんが、この自作品はヒートパイプの一種、サーモサイフォンの特徴を持ちつつ冷媒が沸騰して蒸発します。一般的なヒートパイプとは結構異なる部分もあるんですが、沸騰ではあるものの蒸発、後凝縮で熱移動するし、ポンプを使わずに冷媒が自然に循環するという、低圧水冷や噴流よりは一般的なヒートパイプより、そんなイメージです。個人的には低圧水冷はカスタム水冷よりで、サーモサイフォン型のは一般的なヒートパイプより、噴流がその中間、みたいな印象です。まあ特徴はこんなところで、この実作品での動作確認は以前とほとんど変わらず、ただ高発熱時の変化を眺める、元位確認するだけの予定でした。実作品3種類を動作確認した後が、これまでも比較対象としてきた無限5です。この無限5は当初メイン PC の CPU クーラーとして3年前に5000円くらいで購入したものです。当時から特に冷却性能への不満もなく、比較対象として使っている現在でも健在です。なんですが、無限5に対しては少し気になる情報がありました。うろ覚えですが以前インテルの第11か12世代の Core i7 か i9、まあ最近の爆熱 CPU で無限5の性能を見るという、そんなレビュー動画を視聴しまして、そこで200、300W 近い消費電力になる動作では、無限5だと冷却不足になってしまうとのことでした。この点も今回の高発熱な動作確認を行うきっかけの一つになっています。その CPU クーラーと実作品が消費電力 110W ほどの範囲で冷却性能が同じレベルだと喜んでいても、なんとなく微妙な気がしたんです。それで私の認識として無限5は数百ワットレベルから冷却が厳しいかも、そう思ったため、厳しいかもしれない無限5は動作確認の終盤に実施することにしました。また今回はおまけとしてメイン PC で普段使っている簡易水冷こと AIO 水冷も比較する予定でした。無限5までで本来必要だった比較サンプルは揃っていたのですが、今回の動作確認はメイン PC のケース乾燥と同時期に行ったのでついでに測れる状況でした。それなら AIO 水冷も参考データくらいにはできるよう確認しておくかって感じです。そんなこんなで動作確認、比較する予定だった CPU クーラーは、実作品3種類とカスタム水冷、空冷、AIO 水冷の計6種類。実作品では冷媒に精製水と洗剤水の2パターンをやる予定だったので、条件の数としては9パターンの動作確認を行う予定でした。計画時から作業量が多いなぁとも思っていましたが、どんな結果になるか興味がありましたし、ここが実作 CPU クーラーの製作の正念場だろうと意気込んでいました。計画としてはこんな感じでして、以降は実際の作業、動作確認について紹介します。まず PC を起動させる前になるんですが、今回は液体金属グリスを使いました。動作確認で消費電力をできる限り大きく、できるだけ CPU クーラーに負荷がかかるようにしたかったので、発熱源になる 9700K に頑張ってもらうためです。CPU 側でサーマルスロットリングが起きていたら消費電力もとい発熱量をフルに出せませんからね。CPU クーラーの動作確認、比較を優先した感じです。そんな下準備もした上でカスタム水冷で条件決め、動作確認をしました。いろいろ PC 設定をいじり、CPU のクロックを上げたり下げたりしまして、動作確認の条件としてはいくつか狙った CPU パッケージ消費電力で合わせることにしました。ここからは条件の紹介と一緒に結果も話していきます。定格動作はとりあえずという感じで見ていますが、消費電力が低い方、75から 110W まではこれまでの 6700K における動作確認の数値に合わせています。あとは消費電力を大きくしていくということで、30W ずつ増やす感じで条件を増やしていくと、最大消費電力 232W まで見れました。定格動作の2倍ほどですね。ちなみに動作設定としては CPU 動作周波数オールコアの 5.4GHz、CPU コア電圧固定値で 1.490V。他 PC 動作を安定化させる設定、もとい今回だと大きな消費電力を出させる設定を一部適用しています。で、この時の CPU 温度が 86°C です。この動作設定や CPU 温度はベンチマークを1回だけ完走できた時のもので、安定性や耐久性など常用的な観点は考慮していませんが、意外にも 9700K で 232W 出力できました。オールコア 5.4GHz やベンチマークスコアの伸び方も今回の題目とは別に驚いた部分ですが、消費電力 232W までいけたことも意外でした。
当初は 200W 出せるかなと心配していたほどだったので、さすがに6700系から3世代も後になると進化がすごいですね。これだと最新はどうなっていることやら。それはそうと CPU クーラーとしての性能評価です。この結果は自作品の比較対象であるカスタム水冷で得られたデータですので、動作確認としてはまだ始まったばかりです。先ほどの CPU 温度、あとベンチマーク中に計測した室温と消費電力、それぞれの最大値から熱抵抗を算出しました。熱抵抗は 1W の熱を移動させるのに必要な温度差、熱の伝わりにくさを表すもので、数値が小さいほど小さな温度差で熱移動できるという CPU 冷却的には小さい方がいいものです。で、縦軸に熱抵抗、横軸に消費電力とした散布図に結果をプロットしてみると、カスタム水冷で得られた熱抵抗はどの消費電力でも 0.27 ほどで安定しています。このグラフの結果からわかることというのが消費電力75から 230W ほどの間で、カスタム水冷の熱抵抗、つまり冷却性能は大きく変化しないということです。この結果は正直意外でした。予想では消費電力が大きくなるとどこか熱抵抗が上がると考えていました。消費電力が大きくなるとカスタム水冷の水枕がボトルネックに。具体的には金属ブロックのフィンが発熱量に対して放熱表面積不足になって、熱交換、冷却が悪化、熱抵抗も上昇傾向に至るという予想でした。カスタムした水冷といっても水枕は格安品でしたのでそんなに期待していなかったんです。ですが結果 232W まで安定していました。これはポンプが強力で冷媒循環が十分だったからですかね。水枕における熱交換に関わる要素は処理する熱量や金属ブロックの放熱表面積だけではなく、冷媒循環など熱伝達の強さ、今回だと冷媒の流速が影響します。これらは貧効率というもので考えられ、少ない放熱表面積でも冷媒循環で補えるということです。そんなこともあってか優秀だったカスタム水冷の冷却性能でしたが、実は冷却とは別の心配事も出ていました。消費電力 200W と 230W の動作確認時に、実は変な音が出ていたんです。ベンチマークの時だけマザーボードの上の方からグー、グー、と周期的な音がしました。私の記憶では電源装置などで大電流を出力する時に聞こえてくるような、うなったような低音です。まあ電源装置では連続的で今回の音は周期的ですが、なんとなく聞き覚えのある音でした。やばいかな、なんて思いつつマザーボード上のヒートシンクを触ってみるとここはまあまあ暖かい程度。それよりも CPU 横にあった VRM らしき素子は激アツでした。やけどするほどではないですが熱っと反射的に手を引くくらいです。CPU 温度だけならそれなりでしたが、他には結構無理させていたのかもしれません。そんないい結果と心配事があったカスタム水冷の動作確認が終わり、次に行ったのは自作品の低圧水冷、冷媒は精製水です。カスタム水冷で決めた条件通りにこちらでも動作確認を実施しましたが、今回の動作確認から配管を一部変更したためか見た目の動作からして変化が確認できました。以前の動作確認では冷媒に精製水を使用すると、配管内が沸点30度 C 未満になるほどの低圧環境にもかかわらず、当時の最大消費電力 110W でも沸騰しませんでした。しかし今回は 75W 時点でちらほら沸騰していました。この変化は水冷パーツの構成を変えた影響と思われます。以前の動作確認ではポンプ水枕水冷用ラジエータという順番の配管でしたが、今回は水枕と水冷用ラジエータの順番が入れ替わっていて、ポンプ水冷用ラジエータ水枕です。ポンプは冷媒を加速、もとい加圧して水枕やラジエータなど本来液体が流れにくいところに押し込んでいきます。そのポンプによる加圧が冷媒である水の沸点に影響したと考えられます。基本的に配管内は低圧になっていますが、ポンプによって一部が周りより少しだけ加圧された状態になり、その加圧状態はポンプから、おそらく冷媒循環が一番大変なラジエータまでの配管内で生じていて、自由に流動できるリザーブタンクでフリーに、元の低圧に戻るんだと思います。それで以前の配管では水枕をポンプとラジエータの間に設置したためポンプによる加圧の影響を受け、水の沸点が上昇、水枕で沸騰しなかったのだろうと思います。一方で今回は水枕をラジエータの後に設置したため、ポンプによる加圧の影響が小さく沸点上昇もなかった、だから沸騰できたという感じなんでしょう。低圧水冷製作初期の動作確認時は、冷媒循環の効果が強いから沸騰を起こせていないと考えていましたが、
実はこんな原因だったのかもしれませんね。作業で楽したいという理由で配管を変えたのですが意外な発見でした。で、結果の方なんですが、低圧水冷、冷媒生成水の条件では最大消費電力 202W、CPU 温度 85°C まで計測できました。200W 狙いで合わせた動作設定でちょうど CPU 温度的にそろそろやめておこうくらいの高温だったため、CPU 温度の上限到達、みたいな判断で低圧水冷、冷媒生成水の条件を終えています。熱抵抗を算出すると 0.30 から 0.33 くらいの数値でした。この結果を先ほどの散布図に追加すると、カスタム水冷の約 0.27 からすると、低圧水冷は 0.03 から 0.06 ほど熱抵抗が増えてしまっています。熱抵抗は低いほど冷却性能的には良いので、この時点で低圧水冷、冷媒生成水はカスタム水冷より冷却性能的に劣ると判明しました。残念、といえば残念ですがカスタム水冷で熱抵抗が上がるような変化が起きなかった時点で、良くて同等でした。まあ消費電力 200W まで悪化せず冷却を維持できた点を喜ぶべきなんでしょう。冷媒に洗剤水を使用すると以前の政策と同様に配管内は泡だらけです。そういえば洗剤水を使用する目的について話していませんでした。洗剤水は洗剤に含まれる界面活性剤が沸騰に影響することを期待して、サーモサイフォン型の自作品の製作の時から利用し始めました。実際に性能変化を見た動作確認ではいい結果が得られたため継続して使用しています。ご覧の通り循環する冷媒は白く濁っていて、この濁りは細かい泡によるものです。ポンプを動かす前は半透明の洗剤水なんですが、ポンプを動作させると攪拌されるためか発泡し始め、その泡が残ったまま配管全体を冷媒循環するようになります。こんな泡まみれな、気泡まみれなカスタム水冷なんて普通の水冷からすると論外で、冷媒循環にとって泡などガスは邪魔者でしかないのですが、熱抵抗を見てみると 0.31 あたりにまとまっており悪影響は見られません。低圧水冷、冷媒洗剤水の条件における最大消費電力は 198W で 200W 狙いで動作させた結果です。CPU 温度も 85°C で、先ほどの 86°C と似たようなところです。ちなみに CPU 温度 85°C ということで冷媒洗剤水の条件もここで計測を終了しています。低圧水冷の動作確認も終わり、次は噴流なんですが、この途中で今回の動作確認は中断することになりました。計測できた範囲をお話しすると、まず噴流自体の動作は前回紹介した時と変わりません。まあ CPU グリスが今回は液体金属というところ以外変更していませんし、PC 低負荷時は冷媒が金属ブロックにぶつかって流れる、そんな衝突噴流の様子がよく見えますが、ベンチマークを始めると内部がもやって見えにくくなり、時折冷媒が飛び散るようになって沸騰らしき気泡も見られました。こんな普通のヒートパイプともサーモサイフォンとも異なる相変わらず変な動作ですが、冷却性能としては問題ないみたいで、消費電力 140W でも CPU 温度 67°C。熱抵抗を見ると1箇所低いところもありますがだいたい 0.31 あたり、低圧水冷と似たような結果です。相変わらず一度のみの測定なので PC としての動作の安定性云々以前に、測定自体がどの程度ばらつくのかなど、データとしての信頼性が低いままなんですが、実作品は 0.31 あたりにまとまっています。構造も動作も異なるのに不思議なものです。そう、しれっと熱抵抗のグラフまで話を進めちゃいましたが、この時に今回の動作確認を終了する問題が生じました。消費電力 140W 以降、170W 狙いからベンチマークを完走できなくなってしまいました。正確には時々完走できるけど、映像に残そうと撮影し始めると失敗するという状態を何度か繰り返し、進展がなかったのでここで作業を続けるのをやめたんです。というかこの中断以前にも実は低圧水冷でも動作が不安定になっていて、200W 狙いの動作確認でも CPU の動作周波数やコア電圧を調整して実施していました。消費電力が狙った値になるように調整していましたが、特に CPU 動作周波数、クロックが高いまま乾燥させるのがだんだんと難しくなっていき、作業終了間際では消費電力を合わせたいがためにクロックに対して必要以上のコア電圧を設定するという、だいぶ歪なオーバークロックの設定で動かしていました。マザーボードから聞こえた4が何のサインだったのかはわかりませんが、多分使用している PC パーツたちが高いコア電圧に対応できなくなってしまったのでしょう。コア電圧は高い時でも 1.49V、
動作確認序盤のカスタム推令 5.4GHz、消費電力 232W の時の設定です。1.49V って普段使いとか耐久性を考えるならありえないほど高いですから、オーバークロック耐性が劣化したかも。いずれにしてもコア電圧を高めて消費電力を大きくしていた今回の動作確認が継続できなくなってしまい、じゃあこれ以降の動作確認をどうしようかと、140W くらいまででもいいから計測する？いやそれだと自作品と市販の空冷 CPU クーラーで大きな違いはなさそうだし。というかこれ以上続けていたらメイン PC へのダメージが怖い。そう思いここで中断した次第です。中断したので事前情報としてあった無限5の冷却性能が高発熱な動作時にどうなるかという確認や、粉流に洗剤水を使ったらどんな感じに動いてどんな性能になるか。サーモサイフォン型の自作品は高発熱動作時にどんな挙動をするのか。わからないことが多いままになってしまいました。この点は大変心残りでしたが大きな発見もありました。これまで作ってきた自作品の低圧水冷よりもカスタム水冷の冷却性能が優秀だったことと、劣っていたとはいえ自作品でも消費電力 200W 程度の発熱を処理できたことです。空冷や AIO 水冷と比べてどうだったかも気にはなりますが、今後の制作予定として低圧水冷とカスタム水冷、これらの存在が大きいと思っていたので、中断となった中でも優劣が分かったことで予定を具体的に考えていくことができそうです。自作品の方は思ったよりも高発熱時に安定して動作、冷却してくれていたので、今後の制作でも時々登場させて、今回の続きみたいなことをやりたいと思います。というか自作品がメインになるテーマも今後あるので、絶望的な結果、とならなかっただけちょっと安心したのが正直なところです。という感じで中途半端な動作確認になってしまいましたが、その中で知ることができた結果は今後の制作に役立ちそう、そんな今回でした。今回の紹介は以上です。今回の作業を終えたメイン PC のその後ですが、今こうして動画編集もやっていまして、この時点で何ら異常はありません。まあ動作が不安定になったというのがオールコア 5.3GHz、コア電圧 1.36V 付近で、今の常用の設定では大体の数値が変動するオート状態なんですが、ベンチマークでは全てのコアが 4.7GHz に張り付いてコア電圧は最大でも 1.25V ほど。不安定だった時の設定と比べれば現在はだいぶ余裕を持って動作できているんでしょう。メイン PC からしたら何やらせるんだみたいな今回で、やった張本人が言うのも変ですが無事で何よりです。で次回の動画についてちょっとお知らせです。本シリーズの次回動画投稿なんですが、早くても2ヶ月後、2022年4月初旬以降の予定になります。本シリーズの制作とは別にちょっと作りたいものが、汚い防音ブースの自作なんですが、その設計やら制作やら、うまくいったらその動画投稿までやった後に次回動画に着手するので遅れます。何ヶ月か前に防音ブース作りたさのあまり、こちらの動画制作をほっぽった時期がありまして、そうなるくらいならさっさと作って済まそうかと。そして今回の動作確認が予定的にもいい区切りでした。結果はああだったので、ちょうどいい区切りになる予定だった、が正しいんですが、本動画シリーズとしては次回からまた別のテーマに移っていくこの区切りを使って、別の DIY をちょっとやってきます。本動画シリーズの予定は後が使えている状態なのでその DIY が終わり次第なる早で再開します。しばらく期間が空くことになりますが次回の動画もご視聴いただけると幸いです。ではここまでの長時間のご視聴ありがとうございました。さようなら。